皆さんこんにちは、親父です。今日はね、2022年6月5日です。今日ね、関東甲信越地方がね、関東甲信越はなかったかな、関東甲信地方かな、で言葉がなくなりましたが、まあ、甲信地方と言いましたけどね、まあまあ甲州ですね。まあ主にどうだろう、群馬あたりかな、まあ、群馬は上州か、甲はまああの甲州といって、どのあたりだろう、あの長野県の、まあ、長野ですね、はい、甲信といえば、まあ、長野県地方ですよね。信州だとかね、甲州だとか信州だとかありましたけどね、まあ、あの辺りといったところでしょう。それに越がついたら、まあ、越中ですね、越中、越後、越前とかね、まあ、あの辺り、富山県とかあの辺りだったように記憶します。はい、まあ、その辺は A として、まあ、関東甲信地方梅雨入りしましたけれども、まだね、九州だとかね、中四国、大阪もそうですけどもね、関西、東海、あの辺りの梅雨入りはまだないと。面白いですよね。で、南の方がそうでもないのに、関東の方が先に梅雨入りっていうのもね、なんか梅雨前線がどうねじ曲がってるかは知りませんけれども、まあ、そんな中で今日もラジオ帰りにやっていこうかなと思っております。で、今日はね、私、まあ、先週ですか、先々週ですか、まあ、先週かに、まあ、60歳になりましたけれども、で、60代の運転手を考えるという、まあ、テーマでやっていこうかなと思っております。で、誰もがね、今の20代、30代の人でもでね、まあ、10代の人もいるかと思います。トラック野郎の10代がね、19とか18歳いると思うんですけれども、そんな方もね、いずれは年取って50代、60代になるわけですわ。で、そんな中でね、若いうちから、まあ、気をつけておいた方がいいなと言ったことがね、あります。それは何ちゅうても健康ですよ。で、20代30代40代の方もね、そう、私もそうでしたけれども、健康はね、もう全くあの眼中なかったですね。毎日美味しいものを思う存分食べて、で、飲みたい時に飲んで、寝たい時に寝てと言ったようなね、で、運動はね、まあ、やらないと。強いて運動はやらないと言ったことですよね。特に運転手はね、もう運転ばっかりなので、どうしてもね、運動不足になります。なので、若いうちからね、まあ、ちょっとしたね、運動をしておいた方がね、いいと思います。特にね、足腰が、やっぱね、悪くなるんでね、よく言うじゃないですか。老いは、
お岩、足から、足腰から、足からと言いますけれどもね。はい、そうは言ってもね、私が子供の頃の60歳の人と今現在の60歳の人ではね、もう10年ぐらいはね、若さが違うんじゃないのかなと思います。本当ね、そう思います。昔の60歳ってね、なんか本当年寄り臭くてね、もう腰が曲がったようなじいちゃんばっかりでしたわ。でも今はね、私も60になりましたけれども、シャキッと立ってシャンシャン歩くといったようなね、60代60歳の人がね多いですよ。ほんと年寄りだなと思うのが、まあ70ぐらいなのでね、昔と比べてね、まあ平均寿命も伸びてますしね、食べ物の影響なのかなと思いますけれども、そうは言ってもね、日本食、昔ながらの日本食の方が健康にはいいと聞いていますけれどもね。まあそれも、まあ、適度に肉を食いながら、野菜を食いながら、ね。で、まあそういったね、いい食事というんですかね、バランスのいい食事を取りながら適度な運動をした方が、まあ長生きにもつながるんじゃないのかなと思っております。で、特にね、運転手ってよく食べますわ。腹減るしね。で、食べたい時に食べれないじゃないですか。なので、まあ、すっごく腹が減ってる時に食べれないんでね。で、やっとご飯食べれるわーった時にもう度が食いしてしまうんですよね。一気に食べてしまう。そういうね、食生活のアンバランスが肥満になったり、なんか、まあ、体に良くない食べ方とかね、してしまうんですよ。で、特に運転手はですね、まあ、よく食べるというかね、まあ、よく食べるんですけれども、やっぱ体力使うんでね、運転が主ですけれども、そうは言ってもね、体力使いますよ。はい。で、腹減ります。で、何でもしなくてもね、4、5時間経ったら腹減るんですわ。ね、4時間、5時間に一度はね、飯食わなきゃ。はい。まあ、8時間は寝てたとしても、残りのね、16時間ぐらいはね、起きてるんでね、おそらく。なのでね、16時間を、まあ3で割ったら、まあね、5時間から6時間に1回は、おまんま食べなきゃ。まあ腹が減るようにできてますよ、人間ってね。はい。なので、まあその1回の食事で、バカスカ食べないと。私も長距離時代ね、まあ経験ありますよ。はい。もう十何時間、もう水しか飲まないと。ね、で、十時間ぶりぐらいね、もうやっと飯食えたわ、みたいな感じがね。すっごく腹減って、もう、朝からね、朝、まあね、小さい弁当を食べてね、それから、帰りの夕方まで、もう、ご飯が食べれなかったといったことはね、もう何遍もありますわ。すごく腹減るんでね、やっぱり、腹減るから、ドカ食いになっちゃいますよね。それがまあ、健康に害を及ぼすといったとこです。はい。まあね、皆さんもね、今のうちから気をつけた方がいいですよ。で、健康あってのね、仕事なので。で、普通のなんていうかね、工場勤務だとか、まあまあ工場勤務だとか、倉庫勤務だとかね、なんか、いろんな仕事があると思うんですけれども、特に、
我々の仕事はね、運転するんでね、運転中ね、本当に何かあったらね、即死亡事故にね、つながります。重大事故につながるんでね、本当に健康って大事ですよ。はい、いつも言うんですけどもね、本当健康ってね大事です。で、私いつも健康健康って言ってますけどね、そのことに対して発信する人がね、まああんまりいないのかなと思いますけれども、でね、私たまにね、健康に関するチャンネルをね見るんですよ。まあ、すごくね出ています。血圧を下げる食べ物とかね、ヘモグロビン A1C を下げる食べ物とかね、血糖値を下げる食べ物だとか、いろんなことがね YouTube で発信されている方がねいます。整体師の方やね、栄養士の方やドクターの方もね、さまざまな方がね発信して おられます。そういったね YouTube 見るってね、いいことだと思いますよ。皆さんもぜひね、そういったそういった発信をしておられる YouTube チャンネルをね、ぜひとも見ていただければ、なるほどなと、こういった食事をとったらいいのか、ああいった食事をとったらいいのかとかね思いますよ。私は今ね、毎日キャベツをね食べてます。今日もね、10時の朝ご飯食べましたけどね、その時のキャベツを食べましたね。キャベツとトマトと、で、ドレッシングをね、コレステロールとかなんかね、糖質ゼロとかカロリーゼロ とかいうね、ドレッシングがあるんでね、それをね、ほんとね、ほんの少しですよ。ピッピッピュッと。ほんとね、恥ずかしい息がね、ピッピッピュッと、ピッピッピュッと出るぐらいでね、ほんと、ぐらいしかかけませんけどね。はい、それで十分です。中にはね、ドレッシングでわーってかける人のいますけどもね、あれ間違いですね。ほんと、若干味がついていればいいんですよ。その程度でね、やってます。1日2食はね、食べますね。キャベツとトマト。はい、さらにね、小皿なんですけどもね、それにちょっと持ってね、はい、野菜は大事だと言ったことで、はい、毎日食べております。そのせいかね、まあ調子がいいというかね、お通じもねいいですね。はい、で、日頃はまあほんとね、あんまり質素な食生活ですけどもね、はい、でもね、たまにはね肉食いますよ。昨日もね、なんていうんかね、豚串をね、5、6本バーッと食いましたけどね。で、焼酎をカーッと飲んで、はい、まあ、ささやかな週末ですけれども、私のそんな感じでねやっておりましたけれども、あとね、食生活もそうなんですけれども、あとはね、どうしても年を取るとね、気力というのがねなくなってきますね。で、他の人はね、他の60代はね分かりませんけれどもね、私の場合はね、まあ、60代になる前から、まあ休みになる前に、休みになったら、あ、家のこと、あれをしなくちゃいかんな、これをしなくちゃいかんな、と思うんですけれどもね、いざ休みの日になったらね、やっぱ、めんどくさいです。大義です。雑草が生えてきたから、草からし、前とかんといかんな、とかね、雑草にとかんといかんな、あそこの木が、だいぶ大やぶになったんで、あそこの枝を跳ねとかんじゃいかんなとかね、チェーンソーで切っとかんじゃいかんなと思うんですけどもね、いざその時になったらめんどくさいです。はい、めんどくさいから、ついついね、先延ばしにして、で、あ、これもうどうしようもならんことなった時にやんなくちゃならないと
余計に面倒くさくなるといったところなんですけれどもね。私がね、運転手に返り咲く数年前ですけれどもね、そこでね、私がね、50歳になったぐらいの時に、55過ぎた、ね、親会社の人なんですけれどもね、まあ、同じグループ会社で仕事してたんですけれども、まあ、その方が私に仕事を振ってね、今日はこの原料を揃えてくれ、今日はあの原料を持ってきてくれ、明日の準備をやっといてくれみたいな指示をくれるんですけれども、その方もね、55過ぎたら記録がぐっと落ちると、やっぱ年のせいかのうと言ってましたけれどもね、自分がその年になって、ああなるほどなと思うようになりましたわ。はい、なのでね、本当私よく言いますけれどもね、もう50代60代になってね、バリバリ仕事なんてね、そうそうできないと思いますよ。なのでね、自分のできる範囲でそこそこ生活ができるぐらいの仕事をやると、そのためにはね、若い時に頑張って仕事をしてお金を蓄えていくっていうことですよ。借金じゃなしに、ね、お金を老後のためにたくさん蓄えておくといったことがね、大事ですよ。本当大事ですよ。本当ね、もう70も近くなってね、もう65もね、過ぎてね、バンバン仕事してたらね、もう悪いけれど、大丈夫かなと思いますね。はい。そんなになってまで、俺仕事したくねえなと思いますわ。はい。そんなんでね、私、まあ預貯金ありませんけれども、預貯金ない私が言うのもなんですけれども、まあ皆さんは、若いうちから頑張ってお金を残して、老後はね、もう本当ね、ほほほんとやって、毎日楽しく過ごせるような生活ライフを送れるように、やってみてください。それでは本日の動画以上です。ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。